こんにちは今私は男市場にいます簡単にうと男市場っていう感じですけ、ね、どでも本当はタイ語だと「男」ですよ簡単にここに来るのは地下鉄を使って地下鉄タイド MRT です MRT 使ってこのガンペンペットピーガンペンペット駅に降りましょうで出口はじゃー三3万です もう顔面ペッ3番に降りてくださいで降りた瞬間に見てくださいじゃんもう男です男マーケット男市場です見て見てじゃあ中歩こう今日一人で来ました来た瞬間にもういろんな果物があります じゃあ一緒に歩こうすごいでしょうで日本人が好きなのはマンゴーですね見てみてうん、うん、ランブータンとかいろんな種類がありますマンゴスチンですねでここは毎日オープンしてますドリアンドリアン リアンですね、私がここに来てもうすごく買いたいのはマンゴーでマンゴーはもうどこでも売ってますけどここはすごく品質が良くて、もう綺麗な形になってます例えば日本人に友達とかにもうお土産する場合はここで買っていいと思いますよそうん、暑いう時にココナッツフレッシュを飲んでも OK じゃあ歩いてみましょう 何がああ、るかなあでもここは果物もあるし野菜もありますあと食べ物とか向こう側向こう側にもフードコーナがありますよここに来ていろんなものが買えます ここは食べ物ですおかずでこの注文するときはおかずを上に書いてます1つ40バーツ2つ2種類50バーツって書いてますねここで座ります はは最初はマンゴーを買いに行きましょうマンゴープラスもち米、マンゴーもち米、でも難しいのは、もういろんなお店があるから、どこで買った方がいいのかなってわかんない見て、いうすごくにぎやか。 私はここで買いたいと思うふんぴやかおにゃも思う買ってみましょうこの顔ねこれ一セット100バーツって書いてますこれ準備してから100バーツ100バーツタイ日本円だと300円くらいかなこれ100バーツですタイの100バーツは赤い色ですピーハー青 ハウニアをマンモアウンステッチュッテカ注文しましたおーこそーイェーイもち米マンゴーゲットしましたよ食べるところを探しましょうねじゃあ食べてみます美味しいかなもち米マンゴー100バーツです ももち米はもう味ついてますでもセットになってるのはマンゴーもあるしもち米もあるしあとこのココナッツミルクをマンゴーともち米にかけて食べます。 どうでしたか男、マーケットこういろんなものがありますよねで日本人でバンコクに住んでる方はぜひぜひここに来てください、はい、では今日私は帰りますので皆さんまた会いましょう皆さん見てくれてありがとうねバイバーイ男に来てね地下鉄に入る瞬間にブリアンは禁止でした気をつけてね皆さん気をつけて